旅におすすめのベストレンズ3選。これ1本あれば何でも撮れちゃうよね。何でも撮れる。めちゃめちゃ伸びる。買われたということで買っちゃってこのこれナンバーワンですね。ベスト相棒です。フルサイズにつけてるこれいいのはい、どうも皆さんこんにちは、あきらです。今回ですね、なんとスペシャルゲストが来てくれています。フォトグラファーのモロンなんです。今日もお邪魔させていただきました。はい、よろしくお願いしまお願いいす。たします。はい、今回はですね、ちょっとモロンさんに来ていただいて、とあるね、ベストレンズを発表していきたいなと思うんですよ。それが旅におすすめのベストレンズ3選です。めっちゃいい企画旅行とか旅とかね、モロンノンさんといえばもういろんな国に行って一人旅とかも結構されてるじゃないですか。で、僕結構旅行も行くんですけど、なんかそんなにこう旅行のために連続をどうのこうのっていうのがあんまなかったんですけど、最近は増えてきて、割と僕の中でも胸張っておすすめできるものが出てきましたので、ちょっとねこのタイミングでやりたいなと思ったんですよ。気になります。だって最近もね海外とか沖縄とか行かれてたりしたもんね。そうですね、割とねこう知見も溜まってきたんで、はい。で僕は結構動画もめっちゃやるし写真もやるけど、割と動画が多くて、モロンノンさんはね結構フォトグラファーとして活動されてるので、結構写真メインにはなるかもです、私は。はい、じゃあもう早速いっちゃいます。はい、はい、どっちからいきましょう。僕から言っていいですか。お願いします。はい、今回3つをピックアップしてきてますので、じゃあ第3位からいきましょうか。はい、じゃあ僕の第3位はこちらです。はじめこれだけかな、純正じゃないレンズ。これははい、シグマの 16300mmF3.5 から 6.7 で、めちゃめちゃ伸びる。めちゃめちゃ伸びるんですよ。これさ、私も持ってるんだけど、はい、APS-C 用だよね。そうですそうです。APS-C 用なので、ちょっと注意点は必要なんですけど、これねほんまにマジ旅行用レンズだなって思ってました。これ1本あれば何でも撮れちゃうよね。何でも撮れる。例えばこれ僕使ってる α7M4 とかやったら APS-C クロップで撮影することになるので、フルサイズでも使えるんだけど、特にソニーは APS-C 用カメラでもフルサイズカメラでもマウントが一緒じゃないですか。なのでこの APS-C 用にもつけれるし、フルサイズ用にもつけれるんですが、ただ画角が 1.5 倍にクロップする必要がある。切られちゃうんですよね。なのでちょっと解像度もやっぱ下がるというか、全部は生かしきれないんだけど、でも使えるんですよね。はい、で換算24から、450mm やばいで使える。今年の春ぐらいに石垣島に持って行って、全部これで撮ってたんですけど、超楽しかったですね。拝見しました。本当ですか。なんか私もこれレビューするときにさ、なんか APS-C 用のカメラだ、でも私 APS-C 用のカメラは持ってないんだよなって思って、ZV-E10 買ったのよ。買ってあきらくんのレンズのレビュー見たら、フルサイズにつけてるそうそっか、その選択肢があったかって思って。もちろんね最適化するのはやっぱ APS-C 用のものだとは思うんですけど、でもフルサイズ持ってる人だったらね別にいいよね。全然。しかもその動画でも APS-C クロップモードがあるので、特に 7M4 とかは、なので全然フルサイズでも使える。逆に FX3 みたいなカメラとかは、画素数が足りなくて APS-C クロップモードが使えないんですよ。そんなパターンあるの？そうなんですよ。1200万画素しかなくて 4K がもうギリみたいな感じなんで、そう画素数がやっぱないとちょっと拡大できないっていうのがあるので、やや注意機種はあるんですけど、でも 7C2、α7-4 とかは全然使えちゃうんですよね。そうなんだ。でこれ写りどうでした？綺麗だった。綺麗ですよね。なんかボケ感もすっごい綺麗。あんまりボケないかなって思ったんだけど、ちゃんと望遠側にして接写したらすごい綺麗にボケるし、70mm ぐらいでこれマクロにもなるんですよね。ハーフマクロかな。確かに 70mm でハーフマクロになるので、かなり寄ったのも撮れるし、広角の24で引いても撮れるし、いいっすよねこれ。いいよね。なんかハーフマクロ、なんか今まで私あんまりマクロが撮れるってなんか重要視してなかったんだけど、やっぱなんか一本だけでどっか行くってなった時にこう寄れるっていうのがかなりそれだけで映像表現、写真表現ぐっと増やしてくれるから。そうなんですよね。良いよね。
まあ強いて言うなら、うん伸びすぎいやまあ仕方ないんですけどね結構2倍くらい結構ですよこうやって言ったら結構伸びんなみたいな、これで持ってるとなんか、他の観光客におお撮ってんなと思われるあーまあ確かにねのと、あと動画はやっぱ手ぶれ補正がちょっとやっぱしんどい時はある。そうかもアクティブ手ぶれ補正がやっぱシグマレンズ、まあ純正じゃないとソニーのカメラって手ぶれ補正がそんなに効かないので、やっぱルミックスとかは他社レンズでもバチバチ効くんですけど、まあ、ちょっとその辺の動画でアクティブ手ぶれ補正がやや弱いなというのは感じるんですが、でもこれレンズ内手ぶれ補正も入ってて、DCOS なんで確かに OS まあトータルレンズ内補正も含めたら全然撮れるんですけど、まあ、純正ほどはやっぱいかないかなという印象はあります。はい、ちょっと長くなってしまいましたが僕の、はい、3位でした。ありがとうございます、はい、ではちょっと続きまして、はい、お願いします。私の第3位はこちら 1635F2.8GM2 型です。広角なんですね。そう広角、やっぱり旅に行くってなったらこう何か森とか断崖絶壁とか、なんか室内のすごい綺麗な建築の写真とか、バッと見た景色をギュッと閉じ込めたい時があって、そんな時に広角持ってくればよかったってこう過去にいっぱい海外旅行先でねまだ広角レンズを持ってない頃に悔しい思いをした経験がたくさんあるので、やっぱりね広角レンズはマストです。結構やっぱ旅に行くフォトグラファーさんはすごい広角レンズをやっぱ絶対持ってるイメージがありますね。そうだね。やっぱ24じゃ足りないんですか？24じゃ足りないですね。まあなんか24だとこう肉眼でもある程度こう、見えたり、スマートフォンとかで撮り慣れてる画角だからそんなになんか感動がないというか、16ミリくらいまでこう広く撮れるとなんかこう肉眼よりもさらにバッてこう取り込んでくれるから、なんか驚きの情報量の一枚になる感じがして広角は好きですね。なるほど。なんか割合的には何割ぐらい広角で撮るんですか？正直、この使う頻度で言うと、1割くらいです。いや結構そうめっちゃ少ない。私は結構標準液とか望遠気味中望遠くらいが一番好きなので、そうなるとなんかね本当にここぞっていう時だけに使うかな。なんか教会とかそうね森の中とかここぞという時に一番頻度は少ないんだけどないと後悔するレンズです。アルトナイトでは全然違ってくると。全然違ってくる。私2型だからね割と軽量化されてて、そうですね。だいぶコンパクトになりましたもんね。そう、まあコンパクトで言えばあと最近出た FE16mm F1.8 の G レンズ、そうあれもめっちゃコンパクトでいいんだけど、まあちょっとね 1635GM2 型を買っちゃってるのでこれあれば買っちゃってるので何も持ってなかったらあっちの G レンズでもよかったかもだけど、はいそれで言うと、モロンノさん 1625F2.8G もレビューしてましたよね。してる。あっちも気になってるんですよ。あれと比べてどうですか？そうだね。あっちの方がちっちゃいし安いし。そう言われると、確かに結局広角の頻度が少ない私にとっては、あっちの方が正解かもしれない。確かにやっぱそうっすよね、僕も持ってるんですけど、あっちでよかったかもみたいな感じに思っちゃって。確かにねあっちの方がだってなんかほんとこれよりちょっと大きいかなくらいだよね。そうですよね。確かに結構最近新しく Vlog 撮りたいんだって言ってくれた女の子におすすめしたレンズがそれで、結構それだったらこうパートナーと自撮りもできるし、なんか飼ってるワンちゃんの写真も撮れるし、みたいので、そのレンズ買った子とかいた。35までいけるとやっぱねちょっと普通の絵は撮れるので、広角すぎないこっちだと。そうだね。そうただこの後の話につながってくるんですけど、なんか私がいつも持っていくのがこの3本で、そうなった時にもし25までしか撮れない場合25から55ミリの間が撮れなくなっちゃう。そっか。そう埋まらんのか。そう、ちょっとそこのクロップすればいいんじゃみたいな気持ちもあるけど、なんかちょっと不安だからっていうのでなんか持ってる気もした今。確かに、そこ絶妙に埋まらんかもですね。24か35とか50ぐらいまでのちょっと35ミリ欲しいみたいな確かになりそうやなそうの念のためって感じかも。なるほど。そういや勉強になります。ありがとうございます。私も気づかされましたありがとうございます。じゃあ次僕の
2位を紹介したいと思うんですが、これなんですよ。買われたということで買っちゃって、おめでとうございます。これめっちゃいいわってなっちゃって、以前、ウエディさんとモロンノンさんとコラボさせていただいた時にモロンノンさんが激推ししてて、ちょっとこれ買った、FE55mm、ツワイスゾナーですかね、F1.8 のレンズですね。これめちゃめちゃちっちゃくてめちゃめちゃいい写り。私お値段も9万円とかかな、そうですね、安いよね、そんな絶対買えないとかではないし、うんやっぱ写りが F1.8 のソニーの純正のちっちゃいやつが持ってるんですけど、50mm の、あれよりもやっぱすごくいいんですよね。でレンズは結構ボケがガヤガヤしちゃうんですけど、これはそんなこともなくて、やっぱツワイスのレンズだからこそちょっとこう純正とはまた違った発色というか、なんかこうサイドの濃さというかそういうのも感じれて、でなおかつこの小ささっていうのがめっちゃ楽しかったです。いやそうなんだよねなんか柔らかい表現だよね、こう空気感がいいっていうか、マジでフルサイズと思わないですよね、こあーの大きさ。なんか全然、APS-C センサーぐらいの。これに慣れちゃうと他が重たくてしょうがない。そうなんですよこれっすよフルサイズで。いやーめっちゃコンパクめっちゃちっちゃいト、美しいね。ねえ、これ結構前のレンズですもんね。そうだねそうっすよね。でも全然オートフォーカスがめっちゃ遅いって感じもないし、普通確かにに、全然バンバン撮れますけどね。いいよね。私最短撮影距離が50センチとかだったかな。単焦点レンズにしてはまあよれって言い方あれだけどよれなくはないみたいな、テーブルフォトもいけるぐらいって感じですね。テーブルフォトなんとかいけるかなくらいで、いやそうなんですよね。でしかもこれがAPS-C 用でももちろん使えるので、持っとけば何かと便利ですよね。やっぱ持ち歩くにはすごいちっちゃくていいし、ただちょっと動画にはすごい使いにくくて、このやっぱフィルター機が小さすぎて良くも悪くも 49mm で、ND フィルターつけるのめんどくさい問題になっちゃうんですよね。なるほどね。どんだけステップアップリングつけるんだろうそう確かにちっちゃいからこその、使いにくさっていうところなのか。動画ならではのお悩みですね。そうですね。ほんまにでもこの7-4とかのサイズ感で組み合わせるとめっちゃいいかなと。ストレスがない大きさですよね。僕はこれでしたね。ありがとうございます、では私のはい第2位はこちらです。FE70 から 200mmF2.8GM 2型です。わーもうマジでね、多分結構私最近物撮りのお仕事が多いんだけど、物撮りは8割くらいこれで撮ってんじゃないかな。なんかずっとこれを α7C2 につけてこうなんかこう俯瞰で撮ったり撮ったり物撮りこれなんですね。物撮りこれそうなんでなんですか。やっぱり何かこう物がフードのお皿とかがあるときに、標準とか広角だと少しこうなんだろう、歪んで間延びして見えちゃう、肉眼よりもこう物が離れて見えちゃうんだけど、何かこう複数お皿とかがあるときに圧縮効果で望遠的にちょっとね、90mm とか 100mm くらいのあたりでキュッてやってあげると物がキュッてこう整ってまとまって見える。旅とかにも持って行くってことですよね。今回のラインナップにあるってことは。旅に関しては視界に入ったなんか教会のてっぺんの十字架とか、なんか鳥とか、向こうの方にいる野良猫とか、なんかこう自分が心動いた何かをバコンでこう望遠にして狙うことが多いです。200やったら割といけますよね。そうだね。鳥までいけちょっと怖い。鳥だとちょっと届かない時はあるけど、なのでそんな時にちょっとチート的にあんまり使う頻度少ないけど2倍のテレコンです。僕テレコンあんまってか使ったことないんですけど、そもそもどういう仕組みになるんですかこれは。2倍のテレコンはですね、これをそのままつけるんですね。そうここにはめて、でここにカメラをガチャンってやったら、焦点距離が2倍になるから140から 400mm のレンズになります。ただ、注意があって2倍の場合には F 値が2段下がるから一番開放でも F2.8 から 5.6 になるからちょっと暗くはなるんだけど、たったこんなさサイズでそう 400mm まで撮れるんだったらいいよね。やしボケみたいなとこはもう絶対ボケてるから、そんな気にならないですよね。そう全然ボケるし、あと一般的に
はちょっとテレコンつけると画質がやや落ちるとは一応言われてはいるんだけど、後からクロップしたりするよりは全然いいし、なんか400ミリとかを買うよりは全然お得だなって思って、私は最近この組み合わせを持ってってます。なるほど。400ミリとか600ミリのレンズってバリ高いやつですよね。高いやつ、なんかちょっと私もちゃんとは調べてないけど、ね、なんか重たそうだし高そうだよね。そうですよね。テレコンか。そうなの。AF とかあんま変わらないんですかね。そうだね、まあ多少ちょっと弱くなるような気はするかも、でもまあなんか利便性に比べたら全然ありですね。テレコンはどんなレンズでもいけるってわけではないですよね。そう、対応したようなものもある。私てっきりね、ちょっと後で番外編で紹介しようと思ってるこのこれ FE50 から 150mmF2 の GM レンズです。これをね、この前アイスランドに持ってったのよ。で、私てっきり言ってましたね。てっきりテレコンいけると思って、このテレコンと一緒に私が撮りたかった鳥のところに行ったら、使えないのってなって、まさかのそこで。そう、ちょっとなんかこんなさ、いかにも望遠みたいな顔してるからさ、どう考えても使えるだろうって思って持ってた。側がね、望遠のレンズですもんね。白で。そう白レンズで使えないんだって。確かにな。あれテレコンいけてたら結構やばかったっすよね。そう、まあちょっと残念ではありましたが、そうね、ちょっとそこだけ注意かもだけど、まあおおむね望遠レンズとか使えるはずです。なるほど、ありがとうございます。テレコンいいですよ。はい、じゃあそしたら、続いて最後ナンバーワンですね。はい、僕はこちらです。ちょっとこれ出していいのかとちょっと僕は怖いんですが、 FE2780mmF2G マスターでございます。ちょっとこれはなんか旅にこれっていうわけではちょっとなくて、なんかもう一旦これあれば全部いいっていう感じ、全部をカバーできるという意味で、もうこれがいいのかなと思うし、やっぱ僕結構旅行とか行くけど、なるべくやっぱ高画質に残したいとか、なるべくやっぱいいものを残したいという思いが強くなってきてるので、せっかくの旅行だからこそめっちゃいい画質で撮ろうみたいなところのも考えると、今これが一押しなんですよね。これ結構ちょっと値段がえぐいことになっちゃうんですけど、おいくらくらい？これでも45万とか、いや50いかないぐらいかな。確かに。で、いやものすごい写りなんですよね。まずそもそも、写真も動画もすんごい改造するし、ボケもすごい綺麗で、やっぱ F2 なので、もういつでもこれ使えるじゃないですか。夜だろうと暗くても。確かに、写真というところでもおすすめはしたいんですが、結構動画でも使うことは多くて、で割とね動画ユーザーにはそんななんじゃないかという意見もあったりするんですけど、僕は結構これ本当に良くて、旅とかではないんですけど、それこそ今回の新しく昨日発表された FX2 の作品もこれ1本で作ったんですよね。そうなんだ。ちょっとピアニストの方を撮ったんですけど、もう寄りから引きからもうジンバルアーク、手持ち、ドリーとか全部これだけで撮ったんですよね。そうで、どのカット見てもなんか単焦点のようなキレのある描写を見ることができて、で中でも綺麗やし外でも綺麗やしみたいなんで、結構改めて感動したレンズになるんですよ。めっちゃ真面目に話してるけど、そうなんかそんなに旅に持ち歩きまくったわけではまだないんですが、それこそ今週末から香港に行くので、ちょっとこれでもうバンバン撮ろうと企んでいたりとかするんですけど、なんか変にもういろんなレンズ持っていくよりは、もうこれ1本だけで持っていっちゃうっていうのも、かなりいいんじゃないかなと思って今回選んだんですよ。旅先だと結構荷物とかもね、こうごちゃごちゃするし、特に海外とかだとこうレンズ交換してる間にみたいなのは不安だもんね。ちょっと怖いですよね、いろいろ。これさ、マックスズームするとどんな感じ？いや、それが伸びないんですよ。今ね思ってたの。なんかさ、あんまり伸びないなって。全然伸びないんですよ。そう、これ結構 2470GM2 撮ってくれへん？そうね、あっちの方が多分伸びると思うのよね。そう、2470F2.8GM2 型を仕事だと使うことがあるんですが、もっと伸びるじゃんこれ。そうなんですよ。意外とこの子は伸びるんですよ。そうだよね、そうだよね。私の中ではこれがベース。意外と伸びる、に比べてこっちはもうこれが最大なんで、こっからそうなんだ。そうだから意外と縦はそんな変わらないんですよ。伸ばした望遠側は。確かに、
まあ、ちょっと一回りねやっぱ大きいし、フィルター口径も86になるんで、86か。ちょっと今ステップダウンかけてるんで82にしてるんですけど、ステップダウンリングがあるんですよ。これ86か82になってるんですよ。そういうのがあるんだ。そうで、あんまね支障ないんですよこれで切られも。ない？今のところそれは感じてないへえ。ですね。すごい。まあ、動画だとアクティブ手ブレ補正とかでクロップ入っちゃってるんで、だからと思います。なるほどね。広角がねやっぱ4ミリ足らなくなっちゃうんで、24と28なんで、その差は確かに大きい。だが F 値はもう一段明るい。確かになんかアキラくんの撮られる動画って結構こう人物かける旅先みたいな、何かこうフォーカスするものがあってストーリー性があるイメージがあるからってなると、なんか28とかくらいからでこう被写体にしっかりフォーカスしてあげられる感じ、すごいハマるなって思った。そうなんですよ。まさに結構僕ポートレートが本当に好きだから、ポートレートにも全然使える焦点距離だし、まあ、ちょっとソニーカメラだとやっぱアクティブ手補正で広角はやっぱ確かに足らないんですよね。そうなんだ。まあ、なんでめっちゃ開けた絵はやっぱ撮れないとは思います。でも僕はそんなそもそも超広角を撮らないタイプだからいいんですけど、なるほどです。いいレンズです。本当に、まあ、当たり前なんですけどね、この価格だったらちゃんと使ったことないんだけど、多分ねこの後に作例がきっとあるのかな。たくさん出ます。いやー気になる。ぜひこれも。いいのありがとうございます。はい、では私のベストワンレンズは、アキラくんの2位のこの子です。いやこれ 55mm F1.8 のツアイスのゾナーレンズです。かわいい。はい。使いすぎててもフードがびっくりするくらい重い文字とかかすれてるもん。フードやっぱずっとつけるんですか？基本フード私いつもつけないんだけど、この子だけあまりにもレンズがコンパクトだからカメラバッグに入れた時にちょっとガチャガチャしすぎちゃうので、なんか一回りっていう感じでつけてるかも。なるほど。そう、基本はつけてない。なんか仕事とかじゃなくプライベートでお友達とお出かけします、ちょっと遠出しますっていう時で一本だけ持っていくんだったらこれかな。なんか初めて使った時はソニーさんから昔 α7C か何かのレビューでいろんなレンズを何個かお借りしたのよ。まだ昔はそんなに純正レンズね、まさかこんなに買うと思ってなかったから、そうこう軽い気持ちでお借りしたらめっちゃ綺麗じゃないですかってなって、そこからもう速攻買ったのが結構前なんだけど、もう最近の一番の旅ベスト相棒です。やっぱ絶対持って行ってます？絶対持ってってる。他だと 50mm の F1.2 の GM レンズも持ってるんだけど、 F1.2 もとっても素晴らしいレンズだから、なんかここぞという時には持っていくんだけど、 F1.2 まであるとさぼかしたくなっちゃうじゃん。確かに確かにな。でなんか背景ボケボケで旅写真なのになんかポートレート写真みたいに良くも悪くもなっちゃって、まあいやでも私もふんわりボケ好きなんだけどまあ1.2まではいらんかなみたいな。なんかポートレートが主役だったらいいのよ。でも旅ってなった時にその場のね空気感を残したいっすもんね。そうなのよ。まあなんかね F 値は心の余裕みたいな風に言ったりもしますが、1.8 あれば旅レンズとして私は十分かなと思って、これがすごい大好きです。確かに。ご飯とかカフェとかも可愛く撮れるし、モデルさんとかお友達もねこう撮れるし、なんかレンズ自体もちっちゃいからさ、そんなにこうザ・モデルですみたいな子じゃなくて、本当にプライベートのお友達と写真撮る時もなんかこっちとかだとさすがになおちゃん何持ってきてんのみたいななんかこう気合いまんまみたいな感じになっちゃうけど、これとかだったらねなんかこう記念にみたいな、いいやつ感もなく撮れますもんね。そうだから一人旅の時とかでもねこう群衆に紛れて撮ることができる。そう確かに大きさ大事ですよね。他に与える影響としても。そうなのよね。この前面白かったのが、アイスランドの前にトランジットでバンクーバーに行ったんだけど、その時に友達はもうちょっとコンパクトなカメラを持ってて、で私はさっきの
この50150のレンズを α7C2 につけてこう撮ろうとしてたのよ。でもでかすぎて、そうっすよね。その辺の鳥とか人がびっくりしちゃってスナップ全然撮れなくってこれでスナップみんながこう振り抜くのよねあの女性何持ってんだってなりますよね。そう、なんかもうアヒルさんとかみんなびっくりしちゃってさちょっと見てみたかったけどな、その様子を。そうなの。まあなんかこれはこれでね、なんかこう海外の方もなんかあなた大きいカメラ持ってるわねみたいなこう逆にね、そういいなんかコミュニケーションにコミュニケーション生まれるそう結構ねそれで生まれた話もあったから、うんそれはそれで嬉しかったんだけど確か旅にはちょっと違うかな、まあ間違いないレンズってことですよね。間違いない、うん写真だと最推しですうんうんね、で確かにもあきやくんの説明聞いて2870の F2GM めっちゃ気になってきた僕はそっちの方が気になってますけど。こっちのもいいですよこれあれですよね、白の銀のバッジがついてて、そうそこれうそうはなんか本当に限られたレンズだけついてるんですかね。らしいね。私も自分が持ってるのでは初めて見たんだけど、ななんか別ラインって感じするよね。ただあれですよね、フィルター系が 95mm 95mm。めっちゃでかいです。これもステップダウニングで82にはもうできないですね。どうなんだろう。ちょっとこれだいぶもったいないことになっちゃいますもんね。確かに。でも50ミリからだからどうなんだろう。さすがに。確かに意外と蹴られとかはないのかな。てっきり86ぐらいかなと思ってて、いやワンチャン動画で使いたいなと思ってたけど、ちょっと95見ていや動画きつさやなと思って確かに動画だと ND フィルターつけたいもんね。そうやっぱマットボックスっていうそのガチャンってはめなあかんくなっちゃうから、ちょっとね。そうだね、なんかスチールでバシバシポートレートをもうレンズ交換せずに使いたい人って感じかも。そうだから旅っていう感じではなく、なんかポートレートではあるんだけど、ちょっと番外編でできてみました。まあホットなレンズですからね。おすすめです。はい、ということで今回はありがとうございました。ありがとうございました。いやこう見るとやっぱソニーすげえってなったっす。でこんな E マウントの中からこんな自由に選びまくれるのが、まあ、そもそもすごいなっていうのと、でも逆になんか最近その多すぎてレンズが、ソニーはなんかその分からんくなってもくるのかなと思ってて、で今一度このベスト3みたいなのを決めるってなんかすごいおもろいと思うし、もしかしたら役に立てたかもしれないなと思います。ぜひ参考になれば嬉しいです。はい、今回、結構作例とかたくさん出てたと思うんですけど、モロンノンさんの YouTube はもちろんですが、インスタグラムとかに行けばもっと見れますよね。いろんな写真とかものすごい更新がたくさんされてますので、よかったらぜひいろんな SNS チェックしていただければなというふうに思っております。で今回この後にモロンノンさんの方でも動画を撮りますので、よければちょっとはしごしていただいて、もはや前のねコラボ動画も上がってますので、ぜひねたくさん一緒に見てもらえたらなと思っております。おすすめの旅動画カメラの話をこの後します。はい、ぜひ見てください。ということで本日はありがとうございました。この動画が役に立ったよかったよという方はぜひグッドボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。爽やか色がいいですね。なんか青系の緑。そうちょっとねちょっとあきらくんグリーンを意識しました。あマジですかすごいすごいめっちゃ今すごいこの画面のコーナー好きっすもん今僕。なんか爽やかだね、めっちゃアギャムービーのカラーが出ててグリーン。いやさすがです。ありがとうございます。